ちょっと待ってくれ。俺は髪の毛。ドライヤーをベタつけてるやつ俺を焼いてるのと同じだぞ。俺は高熱に弱いんだ。やけどしちゃう。まず熱すぎる熱はキューティクルを痛めてパサつきとゴワつきを招く。それが続くと俺はツヤをなくして切れやすくまとまれなくなる。お前のドライヤーのやり方は間違えてる。これから教えるやり方にしてみてくれ。ドライヤーは髪の毛から離して使え。まず根元、最後に冷風。これが基本だ。早く髪の毛を乾かしたいからって近づけるのはやめてくれ。冷風を仕上げに当てると俺が喜ぶからやってみてくれ。